こんにちは、タロット占い師のアポロです。ウィザードリー、ベインオブザコズミックフォージ、実況プレイ1位の96、始めていきます。96回ですね、今日からね。前回は、ゾンビがたくさんいる、エリアというかね、まあ、トンネルというか、その辺を抜けて、その先にあるピラミッドに、たどり着いたわけですね。今ピラミッドの周りの縁のところにいます。方角は今南を向いている状態ですね。目の前真っ暗で何も見えませんが、一応ピラミッドを背にして外側を向いているような感じね。それでまあピラミッドはね、結構複雑ではあるんだけれど、まあなんていうか、順番に行けるところ行っていればそのうち自然と攻略できているはずなので、そんなに難しくはないと思います、多分。じゃあどうしようかな。先にこっち行ってみようかな。東側にじゃあ行ってみましょう。よいしょ。ここは何もないです。ピラミッド外側歩くときはちょっと怖いですね。落ちると死んでしまうので。そうだ、ピラミッドはちょっと隠しボタンとかね、いろいろあるので、今まあレンジャーとかは役に立たないので、あれを使いましょう。呪文、誰が持ってたっけ、フェアリーかな。ディテクトシークレットをできるだけちょっとパワーレベル高めに打っておきましょうかね。よし、これぐらいで。で、今 目がねパッチリしてますが、何かあったらピカピカと光ってくれるはずです。それから一応ドア、まあ歩いてるうちにすぐ消えちゃうんだけどね。アーマープレートとかちょっとかけとこうかな。少しネイティブズ、槍と盾を持った裸の女性ですね。2体で来るってことは呪文を使いそうな感じなので、なんとかしなきゃいけないね。クリスじゃなくてハーモニウム、アポロは、あまり使いたくないんだよな、ブラインディングフラッシュは。まあ、攻撃。ドワーフがサイレンスを打ちましょう。エルフは、できれば動きを封じてやりたいんだけれど。ブレスでいいかな。封じるわけじゃないけど、この辺はもうスリープをやるしかないね。戦闘開始。うんか、スリープを唱えた。あ、効き目ない、効かないな。スリープは効かないタイプか。あ、いきなりブレイズが来た、やばい。おお、痛い、これは痛い。まだヒットポイント全体的に低すぎるね。この程度のダメージでかなりヒットポイントが削られてしまう。まずいです。ハーモニウム打ってる場合じゃなかったな。エルフのブレイズ、ドワーフがサイレンスで沈黙させてくれれば、とりあえず大丈夫だね。これでチャーム来たけど大丈夫でした。しかしブレイズは痛かったな。ちょっとドラゴンが隠れて、プリーステ
テス、プリステスイズ、僧侶だね、僧侶系のアマズール。フェアリーは隠れて、攻撃、攻撃、どうしようか。とりあえず回復。待てよ、ドラゴンは隠れちゃってるのか。じゃあアポロかな。ムークも、あーやばい、マジックポイントがかなり厳しいぞ。これはちょっとダメージ受けると回復するのに結構マジックポイント消耗しちゃうからね。プリステス弱いな。プリステスはヒットポイントは高めだと思うんだよね、僧侶系だから。僧侶系というか僧侶そのものだけど。ちなみに女性の僧侶、まあアマズールという文化圏ではよく分かりませんが、一般的には僧侶という職業はないですよね。女性の場合はアマさんです。アマ、修道女とかね、二僧とか、そんな風に呼びます。余計な知識ですが、どうでもいい話だけど。スパークで不意をついた。頭にダメージ20。やっぱヒットポイント高めだよね。お、倒した。まだ2体だから良かったものの、他にたくさん引き連れてたら結構大変なことになってたね。1086。誰かレベルアップするんじゃない？エルフ。バイタリティがあって、あ、インテリジェンス上がった。これでいつでも魔法使いに転職できるけど、まあ今はまだしません。あ、そっか、もうここまで来ちゃったんだ。じゃあどうしようか。でもな、魔法使い今転職するとまた大変なんだよね、こう戻ってくるのが。なので魔法使いやめて、発生率も結構あるでしょ。まあいいや、発生術を上げちゃいましょう。100パンツできちゃったよ。呪文は何にしようかな。ここはそうだな、意外とこのホールドモンスターズかデスかどっちかだな。まあ生存確率を上げたければこれを覚えておくのが無難かな。これ覚えちゃうか。よし、ヒットポイント回復しないとね。まあ、ちょっと中途半端だけど、これで休息取ろうかな。この状態で休息、あ、もったいないな、いっぱい呪文唱えたもんね、こうやってね。いや、休息取らずに、ちょっともうちょっとこのまま行きましょうか。おっと、怖いよ、外側に出ました。また出るね、これ。あれ、出なかった。モンスター出ないけど宝箱発見。これは早速開けましょう。ん？なんだこれ。ポイズンダガーだね、間違いない。火山発生する。これは非常に簡単だね、全然レベルが高くなかった。火山外して空の袋を見つけました。これ誰に持たせようかな。とりあえずドラゴンでいいか。
ちら側の用事はほぼ終わったので、また元のところ戻ります。まず空の袋を取るでしょ。おっと怖い。ここが、あれ違う、もう一個か、こっち側へ行ってここか。うう怖い。ここが最初にたどり着いた場所だよね。なので今度逆側のこっち側ね、西側か、西側のこちらの中へ入っていきます。ジャイアントアンツ、これも先制されると痛いんだよね、結構ね。なので一番早いフェアリーがまずスリープで眠らせる。でスピードは、あ、全員一緒か、フェアリー以外全部一緒な。誰が速いとか遅いとかないので、アポロは隠れよう。ドワーフ、呪文、ブレスとか、なんか焼け石水っぽいけど、まあ打たないよりはいいかとか。でエルフもちょっと同じくブレスで援護で、なんかこの4体のジャイアントアンツ怪しいな、強いやつじゃない？ちょっとどんな敵か分かんないけど、スリープ、ドラゴンが鍵をかけて、ジャイアントアンツは噛みついた、ヘルメントが外れた、アポロを狙ったが外れた、アポロ命中道に貫通しなかった、ムークはスリープを唱えた、ジャイアントアンツは眠り込んだ眠り込んだ、効き目なし、あ、効き目がないってことはちょっと強めのジャイアントアントじゃない？レベルの高いやつ。おっと、刺すのは結構きついんだよね。フェアリーはまあかわしています。おっと、噛みつかれた。発進ダメージ8。フェアリー遅いよ。一番速いはずなのに。行動が遅いよ。ブレスを唱えた。うわ、またダメージ受けた。またフェアリーか。なんかフェアリー集中攻撃食らってんな。まあヒットポイント高いからね、フェアリーはね。意外と大丈夫なんです。今一番危ないのは実はドラゴンだったりするんだけど、フォーリジャーだ。フォーリジャーと普通のジャイアントアンツで、まあ攻撃するしかないでしょ。いや待てよ、攻撃するよりはブレスでも打ってみようか。それで呪文だね。なんかスリープやってる場合じゃなかった、よく考えたら。呪文でガンガンいった方が早めに倒せてよかったかもしれない。アポロの方は攻撃か。なんか呪文？呪文はないな。攻撃か。ドワーフは、ドワーフも攻撃かな。エルフ攻撃呪文あることにはあるんだけど、ファイアボールかな。マジックミサイル撃ってみよう。あ、ダメだ。これは回復に使わなきゃいけない領域だ。じゃあマジックミサイル、ファイアボールが、まあ使ってもいい呪文かな。でもあんまり多くないので、これくらいにして。サイオニックブラストがあるか。これをちょこっと、これぐらいが限界かな。フェアリーはアイスボールを取れた。ジャイアントアントに、お、アイスボールだけでいけるかな。どうでしょう。なんだ、意外と弱い。まだジャイアントアントの加減がよく分かってない。
どの程度強かったかとかよく分かってないな。フォーリジャーが結構厄介だと思うんだよね。じゃ、アリンコ系では、なんだろう。ランクは2番目ぐらいのね、モンスター。一番強いのが、もう一個いるはずなんだよ、確か。名前忘れちゃったけど。エルフ、ファイアボール。ちょっと倒せませんでした。よし、まあ、あとは攻撃だけでなんとか行こうか。攻撃だね。呪文は節約しないと。ていうか節約していってやられちゃっても意味ないから、使える時にはどんどん使うべきだと思うけどね。ここはね、ドアフハルバードでツイッター、アシンダメージ8、僕はクォーターステッフでついた、アシンダメ10、よし、倒した。エルフはクォーターステッフでついた、ホーリアにアシンダメージ6、倒せない。攻撃、攻撃、隠れる、攻撃、OK、休息。やることはないときはできるだけ休息をした方がいい。なぜかというとスタミナの回復も結構大変なのよね。フェアリーなんかももう結構半分ぐらい減っちゃってるしね、スタミナ。戦闘中の休息ってのも意外と重要だったりするんだよね。フェアリーレベルアップ。ああ、なんでパーソナリティ1個上がったぐらいじゃ全然意味がない。音楽、発声術、どっちかだね。音楽か発声術だけど、音楽を上げていこうかな。新しいバードの呪文、何がいいかな。ちょっとこれ、この時点でニュークリアブラストが最強の呪文なんだけど、これを覚えるのはチート気味なんだけどねまあでも今これ覚えておくと意外と楽かな。ちょっと覚えとくか、ニュークリアブラスト。はい、ドワーフがまたレベルアップ。ドワーフ、あとスピードが上がったらバルキリーとかに転職できるんじゃない。てか思いのほかこの辺が早く上がってきた、来てたね。早々にバルキリーに転職できそうな勢いです。まあ発生術でしょう。回復がちょっときついな。回復がきついです。うわー、マジックポイントが全然ない。まあ、この場合無理して先へ進むよりは安全な場所で回復もしつつ進むべきなんだろうけど、そうだよね。でもせっかくこういう呪文唱えてもすぐ切れちゃうからね、休息すると。切れたら休息みたいな感じかな。どうしようか、まあ、もうちょっと、もう 2,3 回戦闘できそうな気がするのでちょっとアイテム持ってなかったっけ、回復用のアイテム。あ、焼きとうもろこしがある。あとでちょっと食べよう。バッグの中にはない。
回復アイテムは特にないね。どっちだ？こっちは何もないか。一応歩いて全てのマスは歩いてね、何かないかどうか一応チェック。2つあるのか入り口が。じゃあ手前の方から忘れちゃうんだよね。今どっちだ、東西、あれ、そうだよね。今何階にいるのかよくわかんないけど、マズルアーチャーズだ。アーチャーズなら攻略は楽だよね、多分。隠れるでしょ。呪文。ミサイルシールドやっとけばもう何でもないっていう感じ。よし。呪文。もったいないと言いつつ、ブラインディングフラッシュを使う。ちょこっとずつぐらいならね。それから呪文、呪文とかやってる場合じゃないかな。ドワーフは攻撃だ。こっち。エルフは、どうしようかな。そうだ、スティンクボム。リンクボムでちょっとあれしておいて、スリープかな。スリープでまず眠らせると。よし、とだ。あ、眠らせる必要はなかったかな。おっと、マズラーチャー、とりあえずこっちのミサイルシールドを撃ってくんないと。あ、もう撃ったんだっけ。そらされてる。大丈夫か。あれ、その割には当たるな。そらされてます。ミサイルシールドはそうね、その撃ったそのターンは結構外れることも多いんだよね。まあ感覚的な問題かもしれないけど、ほぼ確実に効き始めるのは次のターンくらいで、でまた時間が経つと切れちゃうから難しいね、使いどころ。パワーレベルとか調整は難しい。そらされてます。ムカついてどうしようもなくなっています。して眠り込んで、まあ、眠らせる必要なかったかな。どっちかっていうとあれだね、サイオニックブラストで早めにダメージを与えた方が良かったかもしれない。今さらブラインディングフラッシュ。まず3体の方は武器の攻撃でなんとか倒すとして、でフェアリーは呪文だ。呪文でファイアボール、これぐらいで撃っちゃおうか。攻撃、攻撃、攻撃、開始。フェアリーはファイアボールを止めた。マズルアイチャーに命中。20ダメージ、22度ダメージ、18度ダメージ、22度ダメージ18。アーチャーは意外とヒットポイント高いよね。レンジャー系だからヒットポイントは高いっていう考え方かな。いいです、倒しました。貫通しない。ミサイルシールドは効いてます。ダメだな、エルフやムークの攻撃はもうほとんど役に立たなくなってる。やっぱクォータースタッフクラスじゃね、まあ、スキル自体が低いのも問題なんだけど。やっぱり攻撃がドワーフ、戦士の攻撃が要になってくるね。
カイフェアリア呪文で、マジックポイント余ってないかな。意外とここ使いどころがないんだな、この地の領域、土の領域。ここはネクシャスフィームズがある。まああまり使わない領域だし使っとくか。あ、でもね、マジックポイントやたらと消費するんだよねパワーレベル1で10とか言って、まあでもいいや、これぐらいで。まあね、多少無駄でも消費してしまうってよ。ここは隠れてドワフつく。エルフはそんなに呪文が待ってるわけじゃないんだよね。なので攻撃、ムークも攻撃、役に立たないと言いつつスキルを上げていきましょう。ネクシャスヒュームズを唱えた秋木のマジックポイント20消費してこのダメージだからね。ファイアーボールとかに比べると異常に弱い。まあ吐き気を催させる分だけね、多少マシなんだけれど、はっきり言って攻撃呪文としての役割はあまりなしていないよね。まあでもゴリ押しというか、まあ力押しというかね、そのダメージを与えればいいというものでもないからね。いろんな状態異常を引き起こすことによって少しずつね有利にしていく戦略っていうのが、まあ後々ね効いてくるからね。まあそれにしてもネクシャスヒュームズの消費マジックポイントは多すぎるよね。戦略的には使いづらい呪文だよね。とりあえずダメージはほとんど受けてないし、そんなに慌てることもなく、まあなんだろう、ミサイルシールドさえ効いてればどうってことないって感じじゃないかな。そうか、なぜ当たらないかというと、これか、ブレスとかやってないからか。呪文、サイオニックブラスト、サイオニックブラストも結構消費するけどね。でもネクシャスヒュームズほどじゃない、まだ使いやすい方だよね、サイオニックブラストは。エルマアローが当たり始めた。敵のミサイルシールドが切れ始めてるね。パワーレベル4ぐらいで撃ってるんだけど、 4でしたっけ、3ぐらいじゃなかったっけサイオニックブラストダメージは弱いけれども、うん、まあ幻覚をね見せさせる分だけ多少はマシなんだけど、どうだ、倒せるか。まだ倒せなかったか。あとは適当に攻撃していこう。戦闘開始。フェアリーは影に隠れた。アゾラチャーは脈絡のないことを口走った。ドラゴンはスカルダガで踏みついた。アゾラチャー命中。アゾラチャー死んだ。結構ね、そのサイオニックブラストとかの発狂はいろんなパターンで敵の状態異常を引き起こすから面白いんだよね。アゾラチャームカついてどうしようもない。吐き気とか発狂とかは結構まあね、効いてるうちは便利なんだけど、かゆみっていうのはよくわかんないハーモニウムとかイッチングスキンとかでね引き起こさせるかゆみ。ファーホルターか、これ一応もらっとこう。
どうしようか、もうちょっと歩く。